凛としてしぐれを迎えての69号室の住人。話はこの15年間に起きた忘れられないハプニングへ。これなんすか、このツアー中宿泊先に断られることが何度もあったっていう。ああ結構やっぱその当時はワンマンっていうよりは何バンドか3バンドとか4バンドとかの対バン形式のイベント、はい、そういう感じで東京から遠征して、はい、大阪とかのライブハウスでやって、で結構4バンドとかいると当然その自分らの出番が終わっても全部が終わって、はい、まあ、ちょっと挨拶とかして帰るって感じなんで、はい、あの予約しててもチェックインの時間が結構ね12時前とか、あと下手したらもう日付超えちゃったりして、で多分今はあんまりないと思うんですけど、なんかその1回連絡しとかないとなんかもう来ないと思ってキャンセルしちゃいましたみたいなことがなんか何度か重なって、でその1回大阪のホテルでそのキャンセルになっちゃった時はもう他に泊まるところがあまりにもないんで、ちょっとでもこれはこっちも予約してたんでなんとかなんないですかって交渉したら、まあその支配人の人とかがこう話し合ってくれて、ちょっと会議室ならどうぞって言われて、でもなんか僕らからしたらまあまあでも空いてるならいいやん、ほうまで寝れんならいいやん、うん、これ、はい、そしたら本当に会議室でなんかそのあれ布団あった、いや毛布をなんか6枚渡された、なんかシャワーだけはなんかちょっと1回入らせてもらって、でなんかそのどうぞって言ってテーブルの会議室ですよ、テーブルですよね、はいはい、の上と下に寝てで毛布だけこうかけて、そうだから 下に1枚いて上に1枚かけて、ああはい、で朝起きたらなんかその話し声で起きて、はい、なんかパーテーションっていうんですか、屏風、はい、パーテーションの奥、はい、で会議やってるんですよ。始まったよ、まず言いなさいよ、会議する人たちすいませんそろそろいいですかとかっていうの言わずに、言わずに会議始まった。でそこでまだずっと寝っぱなしってことですか。さすがに起きましたけど。すごいっすねそれ。お金どうなってるんですかそれ。払ったと思います。え、まあでもちょっとその割引、値引きの値段ですか。でもなんかもともともうすごい値段だったもんね、めちゃくちゃ安いホテル、安いで有名みたいな感じだった。へえ。それもじゃあ結構昔の話ですか。そうですね、なんかその地方地方に結構名物ホテルみたいなところがあって、で名古屋とかもね、なんか襖の中で寝たりとか、え、ま、真冬に真水のシャワーとえお湯出ないってでもライブしたから頭洗いたいなみたいなその最初に行った人はちょっと今日出ないかもみたいな感じそこの名古屋のやつは5人で7500円、わーなかなか破格、だから1人1500円、そのぐらいじゃないと泊まれないみたいな、大変だこれ、ね、回ってます。でもそんななんかライブ終わってね、こう水で頭洗ってなんかあの大変だなってねなるじゃないですか。でビジョビジョになって大変だなって、なんかあのなんか池に落ちたかなんかで、ね、まあそのね水に濡れたというね、濡れたってことで、そのところでね、今のうまかったじゃん、どう、いやうまかったと思いますけど多分もう無理ですよ流れ止まっちゃったから無理か。あ、美代子さんはでも結構緊張しいなんですか。今も緊張してます。今も、はい、多分ずっと帰りたいと思う。いや、そんなあの実際帰ろうとはしてないですよ。思ってるだけだから帰りたいって思ってるだけ思ってるだけです。緊張する場所が嫌だってことですか。ステージも出ちゃえばいいんですけど、はい、出る直前までが、出たらもう全然大丈夫なんですけど、もう本当にもう心拍数がすごくて。ツアーとかもだって同じツアーで何十本とか回るじゃないですか。関係ないんですか。関係ないです。セットリスト昨日と一緒だってなっても関係なく、関係ない。で出ちゃえばいいんですけど、出るまでがもうどうしようどうしようって。どう折り合いつけてんですか自分としては。出るしかないんで行きますけど、はい、ずっと
出るまでジタバタして、でもいいっすね、ずっとキャリアを積んでもなんかそのマインドとかその心っていうのが大切じゃないですか、すごくね。絶対思ってない。え、いや思ってます、思ってます。そうですよね、僕ももう出てどうなるか分かんないって毎回思ってますね。とんでもないことしちゃうかもっていつも思うんですよ。なんかそのもうこの指とかそのまあ歌詞とかもそうですけど、はい、一瞬で結構分かんなくなったりするんで、ちょっとでもこう気が、まあでも集中してれば大丈夫ってことでもなかったりするんで、なんかそういう緊張感が結構ずっと多分ステージ上に結構しぐれが独特で出す空気感っていうのはあるのかなっていう、かなりキワキワなところまで頭のなんかイメージが持っていかれてるんで、なんかそこからこう目をそらせないみたいな。ライブ終わって僕が病院に直行するっていうのは結構多いですね。どういうことですか？ここ、ここ、飲み込みかけたんですけど、何ですか？あったけど、そうだ、そのもう全勢力注ぎ込んでしまったと。いや、なんかその疲れて病院行くとかじゃないんですけど、切れてたよね、ここ。結構流血しちゃうことが多くて、まあ、バーってギター弾いて、そのこうやって上に上げるときに本体だったかちょっと後ろのピンだったか忘れてたんですけど、もうガツンって顔にぶつかっちゃって、こうやって勢いよく上げた時に、でその自分ももうすごいハイになってるんで、なんかものすごい衝撃があったんですけど、目の前が突然見えなくなって、でなんだろうなと思ってとりあえずそのまま行ったんですけど、楽屋見たらもうここが血だらけになってて、あったね。でも見てる側からしたらなんかもしかしたらそういう演出なのかなとかも。多分見てる人はもうあのその曲真っ赤な照明になるんで。そう、全然わかんない。わかんない。赤に赤だから。照明さんは起点を聞かせたわけではなく、デフォルトで赤なんです。だから紛れたんだ。はい、多分あんまりその見てたファンの人は僕が流血したっていう感じではなかったと思うんですけど、はい、結構もう未だに傷残ってるんです。なんか病院行く前に なぜか知らないけど3人で記念写真撮ろう。記念写真誰が撮ろうって言い始めたんです。しかも傷口ちゃんとこう見せて怖っ。普通にそれに応じる2人ってことも応じます。めちゃくちゃ笑顔だ。めちゃくちゃ美代子はこうやってました。泣いてる泣いてる。気をつけてくださいね、これからも。そうですね、まあでもやっぱなんかこう一瞬血迷うと全部出ちゃうんで、あの音楽に。まあそこはしょうがないかなと思ってます。まあそうか、それを止めろっていうのもおかしな話ですもんね。で突然なんですけど、ちょっともちろんお分かり。懐かしい。懐かしい。これしぐれにとってはどういう場所なんですか？もうかなり長いこと練習もやってましたし、まあ、今回出す CD の、その大元になった、2005年に出た最初のナンバーフォーってアルバムはここで録音したんで、なんか4000円とかね、5000円ぐらいで、ね、それぐらい1日8時間ぐらいリハ入ってましたね、ここ。ここで撮ってんすか？はい、はい、で撮りましたね。でなんか俺は全然詳しく分かんないんですけど、そういうなんていうんですか、マイク例えばドラムにこうマイクセッティングとかあるじゃないですか、はい、そういうのも全部自分たちでやってるってことですか？やって、はい、あとなんかあれマイク、そうですね、はい、マイクまだ当時あんま持ってなかったんですけど、はい、僕の母親がカラオケ屋で働いてたんで、はい、あのスイッチ付きのマイクがあってなんかそういうので美代子のボーカルとか昔撮ったりしたんで、結構なんかその自分のマイクで撮るっていうのには慣れてたんですね。自分のマイクって何ではないっすよ。自分のマイクって言いました。自分のマイクではないです。カラオケ屋さんのマイクですから。そうですね、そうですね、まあ、母親のマイク、うん、母親のマイクいろいろ試行錯誤しながらマイクにいろんな音が被るなって言ったらこう画用紙とか貼り付けて、やってた。じゃあ本当独学で試行錯誤してやってたんですか？うん、 それってやっぱ今でも通ずるとこあります？あの時のそういう音作り自分たちでやったのを、今はやっぱだいぶそのなんていうんですかね、経験を積んできてるんで、
まあ、理想とする音に、うん、もちろんその出音も違いますし楽器も違うんであれですけど、はい、割と早く到達できるようになりましたけど、基本的にはそのなんか自分の出したい音と、まあ、それに対してどういう風にマイクを立てるかとか、はい、どういうプレイをするかっていうところを考えるっていう構図はあんまり変わってないですね。じゃあでもこれ本当お母さんにも感謝ですよね。もう感謝ですね。スペシャルサンクスとかに載ってるんですか。ちゃんお母さん入れたことないですね。入れた方がいいっすよね。これカラオケ屋さんの店名でも絶対入れといて。潰れちゃったんですね。いや潰れたとしてもですよ。あ、メモリアル的な。メモリアル的なことで。